こんにちは、ブルーブルーの目黒です。今回は北海道に来ました。北海道のヒラメをこの夏発売のこのグロビナを使って、狙っていきたいと思います。今回はよろしくお願いします。はい、このグロビナというロットなんですけれども、自分の、サーフからの釣りがですね、まずもともとメタルジグがメインでした。でサーフからのショアジギという形でヒラメマゴチフラットフィッシュをよく狙ってて釣っていたんですけれども、既製品のロットにですね、なかなか思ったようなロットがなかったんですね。フラットフィッシュ用のロットだとベリーが柔らかすぎたり、シーバスロットだと、バランスが前ですごくジャックするときに先を盛りがして疲れるという、そういうものが多かったんです。で、ブルーブルーでちょっと専用のロットを出したいといったのが開発の始まりでした。ブランク的にはですね、ミディアムクラスって言ってパワーミディアム、そんなめちゃめちゃ強いパワーではないです。シーバスロットとのブランクとさほど変わらないですね。ただ、ジグを操作しやすいように、ベリーにすごく張りを持たせました。最近のサーフのメタルジグですと、巻物のジグが多いんですけれども、自分がよくやるのは本当に縦にしゃくる釣り、このように普通にジャークをする釣りをするんですけれども、ベリーの反発がないと、例えばメタルジグを 100m 飛ばした時に 100m 先にジグが動いてくれないんですね、ちゃんと。なのでしっかりとジグが動くようなブランクに仕上げました。でもう一つ特徴的なのが、AWS、アシスタントウェイトシステムといって、バッドエンドにちょっと過剰なまでのバランサーを仕込みました。このバランサーを仕込むことによってバランスが本当ちょうどリールシートのところ、この辺りですかね、この辺りに来て本当持った感じ、しゃくった感じ、ロッドの上のレングスを全然感じさせない操作感を得ることができました。で AWS なんですが、それとともに、視線がここに来るのでキャスト時も 10.2 フィートのロングロッドなんですけれども、テコの原理で非常に軽く振り抜けます。そうですね、だいたい今なんか6割7割の力で投げてるんですけれども、ポルテンの 30g がオレンジオレンジだから 100m ぐらい飛んでます。ちょっと今までのロットにはないような細工を入れて、ブランク特性もショアジギ寄りのサーフロットに仕上げてます。でやはりこのバランスがいいというのは非常に利点が多くてですね、まず疲れない、もうジャックしてても今までのロットは何だったんだっていうぐらい疲れません。それと、まあ、サーフの釣りはやっぱりただ巻きの釣りも多いんですけれども、このように構えてただ巻きで巻いてても、まあ、脇にロッドを挟みますね。そうするとここから上の重さが全然感じなくなります。この非常に楽で感度も上がる、そういう利点があります。なのでサーフの釣りというとやっぱり重いルアーをずっと投げ続けて遠投して非常に体力が必要な釣りなんですけれども、体力のない方、女性の方とかですね、そういった方にも、楽に釣りができるようなロッドに仕上げています。ちょっと潮が動いてきたのか、潮目がちょこちょこと出てきてます。あ、来た。
と来たよ。見えるかな。おいしょ。出るからね。おいしょ。キャッチしました。